皆さんこんにちは、IT ですけど、本日2024年3月16日、13時3分、まあ、これ佳子さまへのメッセージでもあるんですけども、その大谷翔平選手が、結婚して、まあ、これ彼の顔は映ってないんですけども、このお嫁さんの方ね、まあ、田中さんっていう方らしいんですけども、髪の毛の長さもちょうど今の佳子さまとも同じぐらいの髪の毛の長さでしょう。以前は髪の毛長くしてらっしゃったでしょう。だからこれ淡井圭介との結婚云々のところで、僕は髪の毛を伸ばしておいてほしいって言ったじゃないですか。それはちゃんと理由もあった。で、結局翔平が自転車で淡井圭介の横を、兄の中町の JA の近くのところの横を通って、で、それでね、彼の証言をこう聞いていると、振り返ってこのお嫁さんの方にね、声かけて、でそれから結婚してるらしいんですよ。だこれがルールがどうなってるのかっていうところをしっかりと考えた。これも全員、もう日本人も世界中の人も全員。ちゃんと相手が、例えば僕みたいに名前と住所、電話番号を公開してる人間、住所分かってるんだから、電話番号分かってるんだから、意地悪しないでちゃんと電話かけよう。これ。もともとみんな家の固定電話に電話をかけにくかったのは、相手の親が出てきたらどうしようとか、それ考えるでしょ。そしたらどう話したらいいだろうって。そこで何を話すかを最初から決めてなかったら、話しづらい。言葉に詰まる。だから、まあ、今僕は何を言ってるかって言ったら、もうこういうふうなわけわかんないことをしないこと。ちゃんと僕は名前と住所の電話を公開してるんだから、これ何回も言ってる。で、何回も言ってるのに佳子さまが僕に電話をかけてくれないっていうことは、世直しをするつもりがないの方向に、どうしても第三者から見たら見える。で、河川水門開式玉発電、地下水流トンネル発電も、その辺のところも全然進める気がないんだなっていうふうに思われます。残念ながらね。で、これは佳子さんを責めてるんじゃなくて、早く、その僕から、僕が気づいた時に、ちゃんと教えてあげなかったら、その話がずっと広がった時にね、時間の経過とともに、やっぱり文句を言ってくる人は言ってくると思います。ものすごい勢いで。それこそエネルギーの残存量がどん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 少なくなっている状況で、もう本当にもう売ってくれないよっていうところまで来たら、もうみんなの怒りが爆発するでしょう。だからそれは佳子さまだけじゃなくて、日本の国会議員である人間全員、経験した人間全員、やっぱりそうなります。変な方法っていうのを誰が意図的に考えて、だからこれはスポーツ界へのメッセージでもあるんですけども、各自自分の力だけで試合をすること。もう一度昨日佳子さまへのメッセージとかのところで、その日その日の状況を言ってますんでね、スポーツ界の人はちゃんと見てもらわなきゃダメですよ。だから昨日佐藤輝明選手はまあ空振りしたみたいなんですけども、岡川駅にね、元報道ステーションの竹内恵美と思われる人物は座っていた。ただし髪の毛は金髪みたいな色で、耳にもなんかつけてる、で足組んでる、でこうなんかスマートフォンか何かをいじってる。結婚希望相手を佳子さまに固定している以上、他の女性にも僕は声をかけに行く。それだけでも、それプラス髪の毛染めてる、だから不良化してる、耳になんかつけてる、ややこしいでしょ。で、足組んでる、まあまあ別に、俺はしんどかったら足組むわ、しかたがないと思うんですけども、あとまあスマートフォンいじってる、別に僕を探してるわけでもない、だから自分から声をかけるつもりはないよっていうのをアピールしてる。だからそこでもし僕は、その車に乗ってどこそこに連れて行かれたら、ケース言うとですよ、
今まで二十歳ぐらいの頃に僕はフルーツアパートで何があったかって言ったら、例えば小林麻也っていう人間が、宿泊してるホテルに鍵もかけないで、もしくはまあ島田紳助と一緒に入ったのかどうか知りませんけども襲われてるんですよ。でその部屋、あそこの部屋まで行った方がええっていうことになってるけどもとか、なんかそんなことを聞いて、その部屋のところの前まで行った時にその上がね脱がされてる状態で、飛び出してきて、どうして助けてくれないんですかって言ってるんですけども、普通に考えたら変でしょ。最初から自分の名前と住所、電話番号を教えてまず家に行くっていうのは、それは正式な準備でしょ。だもうその頃から小林麻也も髪の毛染めてるんですよ。他のものもそう。だ何回も言ってる。髪の毛染めてる人間は電波に関しては間違えた内容しか聞こえてこないって。これは学生も同じ。サッカー選手も同じ。僕の声に対して敬語をまず使えてないから。一般社会、アウト。で、サッカー選手としてもアウト。全員。一般人の人たちに対して全員敬語を使わないと。元警察官、もっと敬語を使わないとならない。現在警察官だったとしても同じ。そこで失敗するから、ずっと。今までしてきたことがある。子供の代償。スタジアムの建設費用。普通に商業原理で考えたら、そんな額みんな返済できない。全員。だから税金への食らいつきで横領事件をずっとみんなでしてたっていうこと。サッカー選手はね。それが正しい答え。固定資産税と法人税払わなきゃならないんだから。法人税だけで全体の売上の 23.1%。23.1% はなくなるんですよ。で、固定資産税。J リーグっていう形で大きな金額200何十億円の年間の売上があるとか、そんな話をしてたでしょ。だけども、その内容を見たら、それはスポンサー料金とか入場料とか全部込みですよ、すべての試合。J リーグって J2 とか J3 の売り上げまで言えてません。関係者とか企業とかが関わっていて、入場料を払ったことにして、社員たちは払った感覚はない。それはまずい。なぜなら、出元はみんなの税金、スタジアム。だ心の声だろうが何だろうが何か聞こえてきたとしても、やっぱりもう敬語をしゃべるしかない。はっきり言って、これ水泳選手から何から何までみんなそう。オリンピックの競技、ゴルフも本当はそう。自分たちで切り開いた建築業、ほとんど税金よ。何今更とぼけてんの。誰かが普通の口調で叱らなかったら無理。これ普通の口調で怒って言ってなかったらもう普通の言い方してるのに、ほとんどの人が僕より年下、まずいない僕より上の人間、選手で。まあ監督コーチの人で僕より年齢の上の人は存在するでしょうけども、一警察官っていう立場だけで人の頭の中なんか取っちゃダメ。さっき言った、スポーツ選手は全員自分の力だけで試合しなさいって。で、昨日はまあさっき記事のね、最初のものを画面、別にアクセスしてないから状況よくわからないんですけども、まあ、佐藤輝明選手がね、まあ、空振りっていうことで、1、3塁だったんですかね。なんせランナーは3塁にいたんでしょ。で、その場面なんですけど、昨日の状況を考えたら、一般人のね、普通の生活の仕方を考えたら、その場その場で誰がどういうふうなこと言われてるかわからないから、その状況的にね、その人に声かけなきゃならないかっていうと、それは僕は声かけなかったで、それで多分正解だと思うんですよ。内容聞いたらわかるでしょ。ありのませも変なことになってる。もっと良い方法のことを今まで言ってきた内容全然全うしてないから。例えば有馬温泉から駅から少し離れたところにもともと優先病院っていう看取り病院があったんです。それがなぜかこっちに引っ越ししてきてる。で、その優先病院自体があんまり老朽化しないように建物を解体して、だ建築業界が仕事欲しかったから、要するにお金で動いてる。で、有馬温泉街のところに倒産してる、駅から降りてもう5分か10分かそれぐらいです歩いて、
近くで、その建物をリフォームして看取り病院に仕上げたらよかったんです。っていうのは介護を知るときに、老人ホームで僕は仕事をちょっとだけしたことあるか分かるんですけども、まあ、あの老人ホームの入所者さんを、まあ、車椅子に乗せてあげて、でお風呂場に連れて行ってお風呂入れてあげなきゃならないじゃないですか。でそれはもう車椅子ごとね、その風呂場専用の今度車椅子に乗せ替えて、普通の家のバスタブあるでしょ、あれのそのサイドのところがね、こうガバッてこう開くような形になってる。だから一回開いたら水全部出るんですよ、湯、せっかく沸かした湯。だからそれだったら最初から湧いてる温泉使ったらガスで湯沸かさなくていいでしょ。でどっちの人も倒産してるんだから、そこ使ってりゃよかったんですよ。なのにこの辺の近くに、ありの中町にね、僕の家の近くに優先病院ができてるんですよ。もともとこの辺り畑だったんですよ。だから畑のままでよかったんですよ。どうせ倒産していくところがずっと増えてるんだから。だからそのいちいちその湯を沸かしているそのガス代とかね、それだけでももう全然バカにならないから、一回一回だから一人一人開けたらもう湯全部出ていくから、それだったら最初から湧いてる温泉ね使用したらよかったでしょ。だからそういうまともな話が全然通用しないの。神戸市議会でもできた範囲でしょ。もうそれでも足らなかったら兵庫県議会、もうなんなら国会でその方向で話しくくったらいいんですよ。日本中にある温泉街のところを、老人ホームや看取り病院にしたら、もう設備同じでいいと思いますよ。老人ホームだと、まあ個人部屋はないんですけども、相部屋なんですよ、正直ね。で、ただまあテレビが置いてあって、一応テレビが見れる、まあイヤホンをつけるような形で。まあそれぐらいですよ。だから普通の病院だとテレビすら見れないんですよ。だからベッドから降りれなくてもテレビぐらいは見れるじゃないですか。だから僕、外方骨折した時とか、あと左側の肺に穴開いた時、病院に入院したことがあるかわかるんですけども、やっぱりテレビぐらいは見たい。だけど見れない。だからそういう普通の状況を考えた時に、ね、雇用助成金とかでお金回してるぐらいだったら、もうまあ老人ホームのテレビって小さいですよ、もうこれぐらいの大きさ。一番大きい iPad をもうちょっと大きくしたぐらいの大きさ。だからそれ生産して置いてあげたらいいんじゃないですか。それはその人がお亡くなりになった時、そのベッドが空いてね、その次の方が、老人ホームもしくは看取り病院に、まあ、入所して、で、それを使用したらいいだけですから。で、まあ、パーツ交換とかね、済むような形で修理。全体的に効率よくすれば、エネルギーの損耗は少なくて済む。だから前から言ってますけども、以前も言ってますけども、なぜ試合前にねお互いに言わないんです。審判も含めて世界のルールは法律ですって、各自自分の力だけで試合をしますって、全員が負傷しない人間がどうせ頭の中取ったりしよう。以上です。今の内容ね、スポーツ業界の人含めてしっかりと対応してください。関係者の人もですよ。以上です。僕はもう今日、気づかれてる人は気づいてるでしょう。言ってます。自分の力。